もちろんファンタ。本日のコーナーはこちら、ナムラミ中継必見、青春をプリで残そうエヴァーフィルム紹介。本日はフフーさんのプリントシール機エヴァーフィルムをご紹介します。エヴァーフィルムはですね、女子高生の限りある貴重な青春を記録に残せるプリントシール機なんです。なるほど、まさに思い出をプリで可愛く残せちゃうってことなんですね。そうなんです。しかも今回はプロジェクトフォトという新機能で背景が可愛く投影できちゃうそうですよ。なにそれ、面白そうです。じゃあ早速大人二人で思い出残しに行ってきましょう。 JK の気持ちで行ってきます。元ファンカー。もう選べますよ。カラオケっぽいね。デート、かわいい。部活も何部か選べる。すごい。じゃあ友達歴で行きましょう。エンちゃん、エンちゃん、ラブ、ギャル、オールドヒット、ガール、ガール、イングリッシュ。ちょっと見てみますね。本当だ。やばい。すんごいある。何ですかそれ。これはなんかなりきり。なりきり。10月。かわいい。あ、なんかおでんの絵文字つけときますね。言葉にすればよかった。そうだ。ちょっとバブ顔を押してみたら、ポコポコって。口が変わった。なんで？口の位置調整できる。2人で合わせたみたい、ね、コーデのレタッチも鮮やか。良いです。鮮やか、薄いイメージ。文字に自信がなくても。そうだね、いろんなフォントで。すごい、いろいろバリエーションが。トントンもあるんだって。本当だ。この黄色にはトントン合ってる。合ってる、ね、え、すごい。めっちゃ漏れてませんか。楽しそう。なんか私このゲーム機みたいのにする。おいしそう。どうしようかな。色も変えられます。ほんとだ。え、かわいい。ナイスショット。じゃじゃーん、かわいい。かわいい。モトファンカー。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。では早速、はい、本日撮影したプリを見ていきましょう。こちらです。割れながら、割れながら、いいです。やっぱりこのプロジェクターフォトね、すごかった。進化もやばいです。皆さん、ナチュラルな漏れ方なんですよね。そうなの。なんか一眼で撮ってもらったみたいな、綺麗な。投影される時のなんか演出もエモくて。そうなんですよ。盛り上がっちゃいました。ワクワクありましたよ ね。このシーンに合わせてフィルターとか落書きとかが全部選べるっていうのが JK の時に欲しかった。欲しかった。欲しかったです。これは何回でも楽しめると思います。しかも落書きも表情、私たち犬ポーズで事故ったんですけど、笑顔だったりとか、最終的にね、バブ顔、絵文字もね、400種類となったら400種類だ、はい、よね。もうボタン一つでポンって押せばそれっぽくなるっていうのがめちゃめちゃ楽しかったです。絵が苦手な人もそれ簡単に落書きできます。安心です。ぜひ皆さんもエヴァーフィルムで思い出を可愛く楽しく残しちゃってください。それでは本日はこの辺りでお別れいたしましょう。また次回、ワクワクバラエティもっとファンカナムナビのコーナーでお会いしましょう。それでは皆さん、またねー。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくね。